どうもタブヤンです。今回は一風変わったアクションゲームチビロボプレイしていきたいと思います。詳しいことはやりながら確認しよう。セーブデータ作りましょう。ゲームキューブですね、このゲームね。2005年発売の任天堂さんのアクションゲーム、アクション RPG かな。ハッピーバースデージーニー。ハッピーバースデージェニー。英語で喋ってるのかな。英語でもないよね。はい、これママからのプレゼントのお帽子よ。かわいいね。どうしたのジェニー。あら、もう8歳なんだからちゃんとしたお帽子をかぶりなさい。そんなカエルのかぶりもんじゃなくて。ケロケロジェニーったら。ワンちゃんいるのか。おお、タオからもプレゼントあるのかな。陽気なお父さんだね、この人。タオ、あ、プレゼント。お、タオもなかなかやるね。ケロケロ。さて次はパパの番だな。パパのはすっごいぞ。嘘ばっかり。何これ。あ、パパったら生活費が厳しいのに。そんな、ジェニーが欲しいって言ったんだよな。ケロケロしか言わないジェニーちゃん。そんなこと言ったって自分が欲しかっただけでしょ。そんなに怒らないでよ。もう知らないわ。パパと一緒に遊ぼうな。ゲロ。何これ、カメラ。チビロボさん、そろそろ出番です。いいぞ、キャプテン。そろそろ起動させちゃう。ケロケロ。スイッチオン。え、わわわ、ノリノリだ。動き始めた。私がシルエット、動いてる。いいぞチビロボ、いいぞ。ママがちょっと渋い顔してるね。皆さん、はじめまして。はじめまして。ケロロ。皆様をハッピーにするためにやってま、なこのテレビみたいな子は、何なんだろう。私、トンピーとチビロボさんでございます。おー。あ、ひょっとしてバースデーパーティーの真っ最中ですか。いいぞ。そうです。まずいですよ、チビロボさん。お誕生日なのに手ぶらで来てしまいました。何かプレゼントになるものを探さないと。あ、お花ある。チビロボさん、あのお花はどうですか。あー、もういいんじゃない。
それではちびロボさんよろしくお願いします。え、乗っていくのか。あ、ジャンプして、いいよ、クラッセと、かっこいい。ジェニー、ちびロボさん、これを抱えて、バラのお花。目標かっこいい、すごいかっこいい。ちびロボさん、ちびロボさん、ちびコプターを使ってみてくださいよ。ちびコプターとはちびロボさんが装備できるちびメカの一つで、上昇こそはできませんが、なんとどんな高いところからでも無傷で降りられる優れものなんです。ちびコプター、 X ボタンを押すとちび装備メニューが開きます。左右でちびコプターを選んで A で装備できますよ。さらに A ボタンを押すとわずかですが水平に飛ぶこともできるんです。ちょっとした隙間を飛び越えたり、高いところから降りたいときはぜひに使ってくださいね。しまいたくなったら B ボタン、 OK。 X で装備しての、でどうするんだっけ、 A ボタンだっけ、 X、 あー X、 チビコプター装備でしょ。おー、チビロボさんハウスに戻るんですか。いや違いますよ。いえ、さあこのお花をジェニーさんにプレゼントしに行きましょう。あ、ジェニーにあれ飛べばいいのか、ここはジェニーさん、あれどういうことだ。え、ジェニーさんにプレゼント、あ、登っていくのか。ママさんの手作りケーキですね。あ、今のように物に触ってびっくりが出たら A ボタン押してみてくださいね。どうすんだこれ。X、チビコプター装備、どこに行けばいいんだろう。何これ、わかんねー。そこにいるよ。え、ここもう一回乗らないといけないのかな。たらこうだこうだ、あー違うの。一回外した方がいいのか。何これ、難しい。説明書を見て、あ、チビボタン、わかんない。ジェニーさんと飛んでいけばいい。違うの、なんかもっと
単純だと思うんだよね。お花は今手元に持ってんでしょ。から乗ってで、ジェニーさんのところへ。無理じゃない。あ、ジェニーさんに喋ればよかったのか。なんだ、ちびろぼさん、ちびろぼさん、バラのお花をプレゼントしましょうよ。はーい、バラのお花どうぞ。顔赤くなってるジェニー。ケロケロロンしか言わないけど20ハッピーゲットです。120マネゲッツしました。このゲームね、こんな感じでこの一家をね幸せにするのが目的でございます。そうやって皆さんに喜んでいただくとハッピーポイントとマネーが貯まるんですよ。ハッピーポイントを貯めるとチビロボランキングが上がるから1位目指してレッツラゴーです。まあまあ、プレゼントも渡したし、そろそろろうそくを消そうよ。暗くなった。いや、よくできましたジェニー。なんて幸せそうな家庭なんだ。そしてパーティーは続き、夜になりました。ちびロボハウスですよ。お疲れ様でした、ちびロボさん。少し緊張してましたが、初めてとは思えない身のこなし。いやいやいや、全然分かってなかったけどな。これからもサンダースン家のお役に立ちましょうね。サンダースン一家なんだね。それではたまったハッピーを生産しましょう。ちびロボランキングは100万位から77万6987位に。素晴らしいじゃないか。次のボーナスバッテリーまであと60ハッピーですよ。これからたくさんハッピーをもらってちびロボランキング1位を目指しましょう。1位になったら、なんとスーパーチビロボにバージョンアップ。私トンピーもチビロボさんのお力になれるよう。この子トンピーっていうんだね。今後とも頑張ります。あ、ところでチビロボさん、セーブしておきますか。あ、セーブしておこう。ゲームキューブ本体でね遊んでますので、セーブしておきましょう。家の中のコンセントならどこでもセーブできますが、電気で動くからハッピーの生産ができるのはチビロボハウス内だけですので、お忘れなく。それではハッピー貯めてスーパーチビロボを目指してレッツラゴー。ちょっとした祝福してくれたな。片付けるのは誰なんだこれ。私か。ちびロボさん、ゴミはゴミ箱へ。どこよ、ゴミどこ、ゴミ箱。充電抜いた。ゴミを拾って、あ、コンセントが後ろ。ちびロボさんのおかげでピンチをくぐり抜けられました。さあ早く外に出てみましょうよ。あ、この広い家を歩き回るんですからバッテリーには注意してくださいよ。バッテリーが少なくなったらコンセントで、充電をお忘れなく。バッテリー残量はどこに書いてあるんだ。これゴミ箱かな。なんとちびロボさん専用のサポートマシン、レチッカーズくんがここから出てくるんです。ジャンクがあればチビパソで作れるんですけど、この家にジャンク、あ、部品を持ってくればいいのか。これは、ようこそチビパソへ。
オンラインショップジャンクマシーン。あー行こうか外に。まだまだ続くぞチビロボの冒険っていうか今からスタートね。夜パパさん寝てはる。犬のタオも寝てる。はしゃぎすぎでダウンしちゃってるみたいですね。あ、ちびろうさん画面上を見てください。そのマークが太陽なら昼で月なら夜なんです。なるほどね。ゴーっていうのは何なんだろうな。今は月なので夜ですね。これからハッピー貯めてスーパーちびろうを目指しレッツラゴー。またゴミを。これね、あ、残りのあれか。あ、なんか落ちてるよ。あ、今日もベベはキッチンからリビングに顔を出したままです。カオさんの放置プレイです。いつもはいいようにもてあそばれているのにと。でもおかげで夜はギッチョマンさんのパトロールが丸見えなのです。見すぎちゃって困ります。何この子、恋のパトロールなんですか、なんて。誰これ、虫ドビックってベベの日記を盗み見するなんて、この不届き者。はあなたは何の騒ぎですか。おもちゃが話してる。あら珍しいのですか。この家では当たり前なんですよ。そうなんですか。それじゃあ他にもいるんですね。ところでこちらはチビロボさんです。私はトンピーです。私はベベと申します。どうぞよろしくです。日記を書いていたのですが覗かれたのではと思ってびっくりしました。なるほど、チビロボさんは小さいから気がつきにくいですもんね。ともかく驚かせてしまったなら私から謝ります。チビロボは喋れないのかな。いえ、ベベのギッチョマンさんへの恋心がバレてないのなら問題ないのです。自分で言っちゃってるじゃん。ギッチョマンさんって誰だ。ところでなぜトンピーさんが謝るんですか。え、へん、これもジャーマネの仕事。ジャーマネだったんだ。トンピー自分では何もやらないつもりだな。初めて聞きました。これは日記にしたためなくては。また日記開くんかい。他を当たろう。なんか落ちてるよこれ。あ、紙くず。ゴミはゴミ箱へか。ゴミ箱を探さないとゴミが溜まってきたよね。これ歩かなくてもあれだね、エネルギー減っていく。あ、なんかいっぱい落ちてる。すげえ落ちてるけど B ダッシュとかできないのかな。これ B ボタン押しちゃったよ。あれ、あ、A ボタン押しちゃった。なんかダッシュとかできないのかな。説明書を見ますね。特にはなさそうだな、ダッシュとかは。なんかお金落ちてる。あ、お金ゲット。これ何、これ何、クッキーのかけら。ゴミばっかり。これお掃除、お掃除ロボじゃないんですけどね私。あ、誰かいる。あ、なんだあれ、あれは歯ブラシ、歯ブラシじゃない。なんだこれ。それはパパさんの歯ブラシですが、いただいちゃいましょう。それさえあればいろんな汚れを落とせる。え、わー、 X ボタンを押すと装備メニューが開きます。歯ブラシを選んで A ボタンで持てますよ。 OK。 あ、足元にシミがありますね。もう歯ブラシこれ使えないよ。あー、綺麗にすんの。チビロボ仕事するね。そうそう、その感じですよ。ははははは、 B ボタンで戻してと。
がねプレミア動画でお届けしているので、よかったらアーカイブでご覧の皆さんもチャット見てもらえればと思います。私のねチャンネルの陽気なみんながね、チビロボと関係ない会話もしたりしてますので、ね、楽しんでもらえればと思います。ゴミ掃除ばっかり。 あそこの上にもある。これどうやって登るんだろう。あ、これ引っ張って OK。 で、ここを登る。あ、登れないか、高すぎる。あ、登れる登れる。オッケー。で、これをまた引っ張って、で、上登ると。オッケー。あ、違うよ。これ違うよ。これなんだ。ゴミか。キャンディーの包み紙。ゴミ箱がどこかな。オッケー。高いところからはこれ。こっちなんか行ってみたいな。これ飛ぶしかないね。装備だな。チビコプター。いけ。よし、到着。誰かいるよ、この人。え？充電。ああ、びっくりした。チビロさん、バッテリーがピンチです。体が赤く光ったら、早くヒップラグを。私のメモリーにもデータがないから不思議です。何これ。うわうわうわ、何これ何これ何これ。お金稼げた。大丈夫だよ。一体何なんでしょうか。まあ、細かいことは気にしない。あ、小さいドアだからこれからはチビドアさんと呼びましょう。チビドアさん、あ、やばいな。チビコプター装備で、急げ急げ急げ。戻れ戻れ戻れ。あ、もう時間がない。コードコードどこだ。ここここここで。ん、あ、上登れんの。いや、そんなことしてる場合じゃないんだよ今は。いや、ここあれあれ、よし、ここ充電。あー、よかった。危なかった。エネルギー満タン。セーブしますか。もちろんセーブしておこう。はい、セーブセーブしておこう。準備 OK で、ここ上登ろうか。これを取ってと。ここ登れる。違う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 、ここ登ろう。よし、登れ登れ。チビロボ頑張れ頑張れ頑張れ。充電はあるから頑張れと。オッケー。何これ、チーズ。ゴミ箱か。なんだこれ。これはなんだ。レコードだねこれ。あ、なんかあるよ。え、いや、登るんじゃなくて、え、運ぶの。え、違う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 。落としてみたらいいんじゃない。あー、ダメ。どういうことだ。何をすればいいのかな。これ落としてみたいな。これを落としちゃったらいいんじゃない。おっと、
大事なもんだったりして、あ、落ちた、たったったった。やばい？あ、どうした？ちびロボさん、今日も一日ハッピーハッピーお疲れ。あ、ゴミ箱行ってないよ。あ、ゴミ箱にゴミ捨ててない、しまった。あ、おはようございます。たまったハッピーを生産、全然ハッピーがたまってない。あ、77万位から69万位、かなり上がったぜ。52ハッピー、いやースーパーチビロボ、スーパーチビロボになる、モテモテ間違いなし。セーブしておこう。いや、昨日はでもちょっとこれ3つのセーブマーク使っていこう。結構ゲーム音がこれ大きいんだよね。もうちょっと下げようかな、今更だけど。ちょっと音下げますね、下げてみました。だいぶ音大きいんだよねこのゲーム。これなんかショッピング見てみようか。お金、オンラインショップ、タイマー、なんかよくわかんねえな。ピンクの花の種、何に使うんだろう、全然わからん、やめとこう。ジャンクマシーン、リビングアッパーってなんだろうね。高いところに登れるはしご、チビロボハウスのそばに設置。っていうかグラム持ってないから、ここ何だったっけ。あ、どうぞ。はいはいはい、これ取って、これジャンクがないんだよね。とりあえずゴミ箱、ゴミ箱に行こう。すぐ近くにあるはずなんだよな、ゴミ箱。そんなことない？ゴミ箱探そうぜ。あ、ゴミ箱、ジェニーちゃん起きてる。どこにあるゴミ箱？拾って。ゴミ落ちてるな、もうこの家汚いな。今朝の目標はゴミ箱探しだ。お金落ちてるな。これジャンプしないと取れない。あ、登ればいい、取れる。 OK、ちゃんと遊んでる場合、ゴミ箱、あそこの上になんかいっぱいある。ママさんはどっか行ったな。ゴミ箱どこだろうな。あ、なんか上にある、これ欲しい。後ろに引っ張って登ってと、でさらにジャンプできんだね。違う違う、これちょっと押してこうして、おいで登って登って、オッケー、なんか取ったよ。これカエルリング、あ、チビロボアイだ。これ何これ、カエルリング、チビロボアイ、すげえな。何かを探すんだろうねこれ、チビロボアイ。それはいいんだけど、特に何もなし。チビコプター、はいよ。で兄ちゃんごめんね、
とりあえず落ちてるもんを拾ってさ、ゴミ箱にゴミ捨てたい。あの左上が残り時間なんだろうね。ゴミ箱ないですか？あ、あれゴミ箱っぽくないか？ついに念願のゴミ箱を発見。ここだな、ゴミ箱。高すぎて登れん。 A ボタンでダストシュートですよ。よっとゴミ箱、ゴミ捨てでもハッピーがもらえる。あ、これ最高じゃん。あ、これは稼げるよ。いっぱいゴミ持ってるから。よいしょ、よいしょ、22ハッピーゲット、220マネゲット。あ、もうゴミ箱ない。あ、何も持ってない。あんだけゴミ持ってたのに。ゴミをもっと拾いに行こうぜ。あ、たたたたた、あ、やばい、充電、充電忘れた。どっかにコンセントないですか？やばいやばいやばい、切れちゃうよ。ジェニーちゃん、近くにコンセントない？部屋の見取り図が欲しいよ。いける、あそこのコンセント。え、あれ充電おか、あの逆に減るんだもんね。戻れ戻れ戻れ。結局チビロボハウスに戻る方が早いか。チビロボハウスに戻るぞ。あ、ここに充電あるあるある。あれ、え、ダメ、チビロボハウスに戻ろう。ダメダメダメ、急げ急げ急げ。あー、充電充電。あ、ここ、え、充電充電。危なかった。よし、結構早く充電なくなるから。またハッピー生産ね。チビロボランキング、まさかの40万位、めちゃくちゃ上がってる。セーブしようか。いやいや、あ、容量が足りません。 OK、 セーブできてないか。まあいいか、2つしかセーブできないみたいですね。メモリーカード、よし、もう一回行こう。次どこ行こう。ここになんか階段っぽいけど、おお、オッケー。ジェニーちゃんに話しかけに行く。ジェニーちゃん、ジェニーちゃんの邪魔したら怒られるから。ケロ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 しか言わないカエルに夢中の子。あ、ジェニーちゃん乗ってもいいの？いいですか、優しく乗りますよ。ほい、ケロケロケロって言ってるね。ふむふむケロ、驚いた顔してんの。かけるケロ。ジェニーちゃんから13ハッピーゲットです。ジェニーちゃんのお相手すると幸せが。あ、書くの、どうぞ書いてください。私動いたらダメなんだね。書いてますか。おー、こんな風にR ボタンで全体マップ見れるんだ。あ、コンセントの場所もわかる。ズームして。おお、なるほどね。裏庭キッチンに移動することもできる。なるほど。パパさんのとこにちょっと行きたいな。あ、もう終わるかな、今日。今日終わっちゃうか。
パパさん、チビルボどうだい、もうこの家には慣れたかい。ママは怒ってるけど気にしなくていいよ。ハッピーたくさんよろしくね。パパさんからはハッピーはもらえなかったな。お金ゲット、なんか落ちてるなこれ。葉っぱ、ゴミはゴミ箱にね。ゴミ拾い、ゴミ拾い、ゴミ拾い。あ、もうゴミ、時間がない、時間がない。ゴミ箱へ、ゴミ箱まで間に合うか。太陽がもう終わろうとしてる。どうだ、ギリギリいけるか。いけた、ダストシュート、ダストシュート、やったー。さらに、さらに上のゴミを拾っちゃう。もう時間切れか。ちょっとずつ上手くなってきてるんじゃない。毎日ゴミを、昨日片付けたはずなのよね。急げ急げ急げ。ああもう時間切れか。ちびロボさん、今日も半日ハッピーハッピー、お疲れ様です。戻りましょう。あ、だんだん分かってきたね。他の部屋にも行ったりできるんだよね多分ね。お疲れ様です。ハッピー生産、ちびロボランキング40。嘘、まさかの20万円、めちゃくちゃ上がってる。あと9ハッピー、セーブしておこう。セーブ、左と真ん中交互にね。チビロボハウス、よし、どんどん行こうぜ。そのガラクタ的なやつ、ガラクタ的、あ、これまた拾う、ゴミ。まったく、ゴミ。まずこの部屋を、リビングをマス完璧にするか。まだなんか取ってないとこあるよね。ああ、なんか落とした。ああ、なんかソファーの上行きたいな。チビロボマニュアルだ。え、チビロボマニュアル。全体マップ、現在地はキッチンのとこ。パパさんとこ行きたいな。あれどうやって登るのかな。これのここ、ここ登ってみたいよね。なんかあるから。ソファーにどうやって登れる。とりあえず下行ってみるしかないか。あ、キッチンに行く道あるね。キッチンに行くっていう手もあるな。エントランスも行ける。でもパパさんが落としたチビロボマニュアル、あ、こっから登れ。まずチビロボマニュアルが下に落ちてるから、それ見てみようか。これね、私はメモリに入ってますが、ちびろもさんも読んでおいた方がいいですよ。あ、読んでおこう。ちびろぼマニュアル、この度はオレンジ社製ちびろぼのお買い上げ誠にありがとう、サンキューベリマッチ。ちびろぼについて、あー、ボーナスバッテリー、ボーナスバッテリーを当社へお届け。お客、あ、勉強したらなんかもらえんの。でも最初から全部読もう。スタートポーズ、所持アイテムで見れる。あ、そうなんだ、スタートボタンで。後で見てみよう。チビロボランキング、ランキング1位を目指す。勉強熱心、チビメカ、チビパソにてダウンロード、チ
チビメーカー3種類、チビコプター持ってます。チビレーダー、チビポッパー、バッテリーを、そのバトルなんかあんの？チビ道具、うちにある小物を使う、着ぐるみ、Z ボタンを押すことで不思議なポーズをすることがございます。そうなんだ。スタートボタンと Z ボタン、レチッカーズ、ガラクタ集めてこないといけないんだね。レチッカーズ3種類、ワープ、ブリッジ、なんか欲しい。 OK、 ハッピー、ハブアハッピーライフウィズチビロボ。なるほどな。スタートボタンまず押してみようか。スタートボタン、メニュー、アイテム、クラッカーのくず、紙くず、キャンディーの包み紙、カエルリング、ステータス、チビロボ20万円。それからコントローラー、操作方法ね。L は背後を見るやつだったんだ。で、R が全体マップで、Z が Z アクション。Y はチビアイ。操作結構難しいよね。OK。ハッピーシール。そんなんあるんだ。これコレクション。うわ、なんか欲しいな、ハッピーシール。Z ボタン。特に何もならないね、今はね。アイテムがないのかな。こうしてる間にも時間が経っていくんだよね。まずここ登りたいな。ソファーを登りたい。ここから登れるかな。ここからよっとよっとよっと、あ、登れた。よっと、登れたよ。ゴミ回収、ここ登って。チビロボにとってはアトラクションだね、こりゃ。これこっち側にチビコプターでジャンプか。チビコプター、よし、チビコプターしまって、タオちゃんが寝てるよ。ああ落ちる。おお、ちょタオちゃん寝てるからもういけないな、これは。これは向こうに飛ぶか。べ、中央のチビコプター、届くか。届かない。やばい、やばい、充電。ここでできんのか。よし、できた。危なかったね。セーブしておこう。まだ時間半分ぐらいあるから、よし、行こう、もっとどんどん行こう。この人あれだよね、この人いるから向こう側には行けないのか。こっち側から登れる。パパさんの手から登っていこうか。まあまあ、ごめんなさい、もうしません。何を悪いことしたんだ。あ、ダメか、手からは登れないみたいですね。ここから登るのは無理だよね。今日は無理か。全体マップ、これ
ワンちゃんのとこどうやって突破するんだろうな。あ、ワンちゃんのお尻の方から行けばよかったのか。よし、もう一回行こう。時間足りる。ゴミ捨てとくか。一回ゴミ捨てとこう。幸せってゴミ捨てだっけ、ゴミ捨てだっけ。ダストシュート、ダストシュート、ダストシュート、どんどんシュート。急ぎ急ぎ。急ぎ、あっちから、あそこから登るんだ。あそこからもう一回登るんだ。時間がどんどん経っていくぞ。あそこなんかカエルのあれがあるんだね。まあまあまあ、こっち優先しよう。ソファー優先。やること多いよ、チビロボ。お掃除とか。ここ乗って、で、ここ乗って、で、ここ気をつけて。ここは、チビコプターで、飛ぶオケで、回収。で、ここもチビチコプターか。もう一回だな。ここよし、回収して、でここを登る。オッケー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 。でここを降りる。いいんじゃない、起こさないようにね。起こさないように。寝てるな。ゴミかこれ。ゴミ。さあここ進むぞ。いいぞいいぞ。ここ来たかったとこだ。ここ何これ、キャンディーの袋。ゴミか。でもこれ片付けといたらパパさんも喜ぶんじゃない。たっぷりゴミ回収。ゴミは幸せのもとですから。おいしいなあ。むにゃむにゃか。あ、こっちからいけない。脱出できないんだけど。ここ落ちたらまずいよね。あ、違う違う違う。装備しようか。チビコプター。あ、ダメだ、無理だ、ここ無理だ。あ、もう時間がない、時間がないぞ。あ、どこにいるんだ今。やばいやばいやばい。あ、やばいやばいやばい。グエー。チビロボ、ここに眠る。やられてしまいました。あー、めちゃくちゃ泣いてる。チビロボさん、こんな姿になっちゃって。一緒に1位目指していたのに。あ、生きてたんですね。心配しましたよ。ロボットなんですから、エネルギーがゼロになっちゃうと死んじゃうんですよ。コンセントで充電してくださいね。今後チビロボさんがそんなお姿で倒れていたら、私トンピーがどんな時でもお運びします。あ、そうそう、 X ボタンを押して脱ぐを選択すれば怪我人を脱ぐことができますよ。あ、ま、マネが減っているようですが、私は知りません。あ、死んじゃったから。チビロボさん、チビバッテリーを変えるようにしておきました。これを買えばバッテリーがなくなっても充電しに行くぐらいの回復をします。そうなんだ、ぜひ買って試してみてください。チビロボランキング上がる？上がった。おー、やったー、5桁になったー。トップ10万入りのお祝いにボーナスバッテリー届きました。やった、バッテリーが100に増えました。やったー、次のボーナスバッテリーまであと95ハッピーですよ。
あまたゴミゴミ散らかしたこの人。いや進歩してますね。いや怪我人脱がして、はい、どうも。で買っとくか、あ拾うの、先に先にゴミ拾うのか。あ違う違う、あ違う違う違う、あ違う違う違う、何これ、え、な拾えないな、わかんない。チビパソさん、オンラインショップ、チビバッテリー980、買えない。あチビポッパーとか売ってる、欲しいな、お金足りないな。もうちょっと貯めないとな、死んでしまったからだね、これ。これ拾えないね、しょうがない、行こうか。リビング、そろそろリビングじゃないとこ行ってみたいよね。全体マップ確認、あもう終わりか、もう終わるね。あの上にさ、ほらキャンディーみたいなのもある。あここ綺麗になったね、綺麗になったけど、裏庭とか。ママさんに会えてないよね、エントランスとか行きたいよね。もう終わりか、でもまた明日。やられちゃったもんね、今回初めて、ね、インベーダーゲームみたいなの映ってる。おはようございます、八幡井のままですね、行きます。セーブ、いやもういいですよ。またまた散らかしたのか。お手数かけますって言ってるやん、もう。よっと行こうか。さあエントランスとか行こうかな。だんだん覚えて始めたよね、拾ってから。ここ充電があるんだよね。あの人ここのさ電源やってないから、あれ違う、これ引っ張れないの、違う、登るんじゃなくてこうだ、こうしてで、ここ入れてみようかな。あれこんにちは、こうだ、セット、回、あ、こうか、おい、中に入るとお金がもらえる、ありがとう。ここから降りましょう。はい。こっち行ってみよう。エントランス。他の部屋よりまずはこの部屋を見て回り、あっそう。まだダメなんだって。オッケー。この大きい戸棚っていうか正面のね、右側の。ここを登りたいね。どうすりゃ登れる？どっか登れる場所を探せ。遊んではるな、ジェニーちゃん。ゴミ箱の上から登れるかな？登れる？とりあえず捨てとこうか。ゴミ捨てが日課です。よいしょ、あ、大きいやつね、結構ゴミ溜まってたね。
16ハッピーね。オッケー。なんかアイテムがないとあれかな、登れないのかもね。そういうことだよね。なんか新しいアイテムを手に入れれば、道が広がるんじゃない？こっちはほらないもんね。あ、ちょっと待って、今なんか間になんかあったよ。ほら裏側になんかある。行けるとこ、裏側発見。ここチビロボならいけるとこ。あ、出た。裏側発見。あ、ここ充電できる？ちなみに充電できる。 OK。 裏側調べよう。セーブしとこうかな、うん、念には念を入れてセーブ。もうすぐ1時間経過。皆さんまだまだやりますよ、チビロボ。あ、外しとかない。単発実況で皆さんのねご好評を得られれば続きプレイしたいと思いますのでね、どんどんこの動画見てもらえればと思いますよ。あ、何にもないなこれ。戻れ戻れ戻れ。あー、時間を無駄にしたな。やっぱアイテムいる。アイテム買いに行こうか。こっち側は、あ、え、誰この人。チビロボさん、割れた窓をシールで貼り付けただけですね。チビポッパーで壊したら外に行けそう。うわー、ママさんが悲しみますね。あそこ、あい、あそこ取ったね一回ね。ここ登れんのか。これは登れないんだ。チビポッパー取ったら行こうと思えば行けるんだね、外にね。あ、時間がもうだいぶ減ってきたな。パパさん、チビロボ、ママが怒ってるんだよ。それでね、ベッドで寝かしてくれないの。あ、だからここで寝てたんですか。ママは怖いからチビロボも気をつけるんだよ。緊急ニュースです。お、各地でチビロボが被害に遭う事件が報告されています。原因はこのスパイダー。このスパイダーがどこから来たのか、またなぜチビロボを襲うのか、未だ明らかにされておりません。これをご覧いただいている皆様、ご家庭のチビロボは大丈夫ですか。以上、ドンラダーがお伝えしました。続いては天気予報です。ミスタースズーキー。はい、スズーキーです。明日は晴れか曇りか雨だよ。適当な天気予報。違う、スパイダーはチビロボの友達なんだよ。本当は友達なのに。あ、でも今は違うからチビロボも気をつけてね。チビロボにもしものことがあったらパパもぴょキャナピーモン。スパイダー出てくるの、どうやって戦えばいいんだろう。スパイダー出てきたら怖いなぁ。ここ昼は閉まってるんだよね。この上さ、この上はなんか行ってないのかな。あそこはあるもんね。行ってない気がするな。から登ってみようか。あ、もう時間ないか。あれ、ここ一回登ったような気がするんだけどな。あ、ここか。あ、もう時間ないな。
ていうか登ったな、ここ。あ、登った登った。来たことある。あ、でもあれだな、これより先があった。あ、この上に乗るためにこれをなんとか運ぶ感じなのかな。これ謎解きができてないんだな。これ難しいな。多分これでも上にどうやって持ち上げるんだろうね。わかんねえ。ここ1時間経過。チビロボずっと遊んでられるね。ママさんに会いたいよね。チビロボランキング8万位から69,000円、どんどん上がっていく。セーブしておこう。ママさんに会いたいな。夜、おっと、あ、でお金1200あるからなんか買えるかな。ユークスチビパスへ。チビポッパー買うか。はい、買う。チビポッパー買いました。ローライダー N アタック。チビポッパー、チビポッパー。何これ、パワーアップしましたね、チビルボさん。また散らかす。チビポッパー早速使おうか。チビポッパー、お、怪我人になれる。チビポッパー、この人とお話ししよう。初めて聞く言葉ですか。邪魔ね。親密そう。チビドボさんとトンピさん男同士なの。それはさておき、ギッチョマンさんは今日もパトロール。ギッチョマンさんはどこにいるんだろうな。あ、そうなんだ。じゃあギッチョマンさんを連れてくればここ通れるのかな。あ、来た。もしかして盗み見、いや、してないですよ。秘密の乙女日記。あ、ダメだ。ギッチョマンさんがいればここ通れるんだね。でもそれ以外では通れない。うーん、エントランスも行けないから。左下の2分の9ってなんだ。あ、9つあるっていうこと。入るやつ、この部屋に。マジで言ってる。いや、家全体で9つなんじゃない。とりあえず壊したらママさんが怒るっていうとこ壊そうか。それしかわからねえ。ここ壊しちゃおう。ここ、ここ。あれ？これ装備し、チビホッパー装備して、ドン！影で見えない。あっちゃー、チビロボさん、私は知りませんよ。裏庭！裏庭に侵入！あ、もう早速これある。間違った。
開けちゃってがっちゃり回してた。お金ゲットです。さあ全体マップ見てみる。おお、裏にはなんか左上にあるね。ここになんかあるね。上からの図しか見れないけどね。行こう行こう。これは普通に降りる。あ、なんかあるよ。あ、これ掃除しとかないで、黒いやつは。パパの歯ブラシ。掃除掃除掃除。掃除しときましょう。これなんだったっけ。そう、結構汚れあったよね。あ、靴跡とか。これは仕事しがいがあるぞ。きれいにしましょう。きれいにきれいにしまして、私が来たからにはもうピッカピカになりますよ。ピッカピカに。ママさんもハッピーハッピーですよ。実はママさんからハッピーとマネー預かってまして、ボーナスチャンスと題しましていくらかお渡ししたいと思います。え、いいの？今回のボーナスハッピーは11ハッピーです。気になるボーナスマネー42マネー。やったね。ママさんに好かれるための掃除。順番に順番に。あ、もうやばい、充電がない。充電どこだ。あ、ここ充電ないの。一回戻ろうか。あ、でも1分の8になってる。やっぱ一部屋で。あ、もう充電がない。急げ急げ急げ。あ、また死んじゃう、また死んじゃう。外に充電なんかないもんね。また死んじゃう、また汚れてる。急げ、ここ充電できるのかな。やばいぞ。一番近い充電どこだ。一番近い充電、あ、あの裏だ、裏口、裏んとこ、裏口んとこ。急げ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 、裏口んとこ。間に合った。危なかった。まさに危なかった。セーブしとこう。危なかった。いや、チビロボいいよ。テンポいいですよ。よし、もう一回裏庭攻めようぜ。夜しか出られないかもしれないしね。こんなとこに開けちゃって、その分掃除して、よっと。もうでも時間ないからさ、掃除後回しにしてさ、一通り回ってみようぜ。なんか落ちてるよ。これ何、あれ、カエル？消えろ消えろ。うわ、干からびちゃってますね。最近雨降ってないから水をかけてあげないと。水どこだ。ちょっと待って、水どこ。え、水どこだ？これなんだ？これ関係ないのか？水どこだ？あ、これ水じゃない？アリがいるけど。違うのか？
こっちにも水はない。水どこ？キッチンで水取ってこないといけないのかな。あ、こんなとこに発見。あー、これエネルギーまた減るけど大丈夫かな。よっこらせー。この中に水あったら嬉しいけど、お金だろうね。お金ゲット。ここ登れんのかな。なんか上の段あるよ、ここ。どこに乗ったこれ。うわ、これ上に登る。なんか、あ、なんかがある。揺れてる。あれ取りたい、でも取れない。危ない危ない危ない。ここ乗って、あ、もう時間終わる。あっちょっちょー、登れなかったか。終わっちゃったー。ちびろさん、たまには部屋で二人きりで。あ、お水があったら助けられるんだね、あのカエルを。おはようございます。たまったハッピー生産。結構いったんじゃない。どうですか、4万900位。レッツラゴー。お水がね欲しいんだよね。どうした。オレンジ社がおニューなちびめがを極秘開発中。今あの撃つやつだけだよね。撃つやつを使ってなんか他にできないのかな。ゴミ拾うんでしょ、どうせ。いいってことです。ガラクタがもっと掃除する。リビングでやること。何なんだろうな。ポットリビングでやること。お水はキッチンに行かないとないんじゃないのかな。ねえ、で正面の棚に登りたいんだけど、やり登り方わからず。あとここのテーブルの上にもまだ乗ってないしな。結構なんかこれあるよね。あ、電話とかもある。もう一回順番に行ってみようか。こことかも行ってないよな。順番に行こう。基本をここ登ってみたら。ここはない。言うと、打って壊れるようなとこはない。この間とかはない、入れないな。あはは、ジャンプしてる。ここはな、どうしようもないよな。あ、この壁際歩く。あ、歩ける歩けるけど、ここまでか。いけるけど、ここまで。これ充電できるのか。充電の上乗っても無理だな。こうすごいとこ歩けるな。ここも、あ、ここはでも、あ、汚れてるな。もう歯ブラシ大活躍。早い。タオちゃんの足跡じゃんこれ。タオ
ちゃんの足跡もめちゃめちゃ汚れてるじゃん。もう1ハッピーしかくれないやん、タオちゃん。もうまだいけないかな。やっぱりまだダメみたいですね。よし、ここよっと、ほいこらショット、ういよいと、ういと、あ、これ汚れ、汚れっぽいな。あ、ダメダメダメ、やべやべやべ、急げ急げ急げ、よし、近くにコンセントあるから。リビングはコンセントが多いからまだなんか安全に行動できるね。セーブしないです。ああ、自分がつながってる、かわいいなんか歩くの速くなってない。よっと、汚れじゃないのか。汚れだけどね。こっからは登れないのかな。あ、登れないのか。ここ高く上に行けないのか。柱、ここ無理か。無理っぽいな。タケコプターも下にしか行けないもんな。ダメだね、諦めた。あそことかなんか本とかを移動してこれればいいんだけどな。私の絵描いてくれてるここも行ったしな。やっぱ裏庭もうちょっと攻める。パパさん、ここ乗せてくれないかね、パパさん。ちびロボマニュアルは読みません。もう読んだからね。わかんねえな。どんどん日が経っていくね、これ。水がどっかにあればカエルを生き返らせることができるんだよね。水ね、今探してんの水。結構な幸せが待ってきてますね。24ハッピーもゲット、素晴らしいね。もう一丁いっとくか。どっこいしょ。オッケー。ここは行ったから、ここは登れないよね。あ、ここの汚れひどいな。ここ行っとこう。お掃除お掃除。皆さんは自分で家事しますか。掃除洗濯なんでもござれです。ここ空いてるけどな。まあでも今日はもう終わりそうだから。これ何、あ、これ水じゃない。ちょっと待って、水ではないんだこれ。こんなの飲んでもダメか。あ、これ掃除できないな。ああ、もう時間もないし体力もない。ギリギリの戦い。充電はどこだっけ。
あ、もう終わり。あ、ギリギリまで頑張りました。チビロボハウスに戻りましょう。結構貯めたよ、ハッピー。チビロボランキング4枚から。え、嘘でしょ、めちゃくちゃ上がったじゃん。トップ1万入り、ボーナスバッテリーいただきました。120。それより新しい装備が欲しい。セーブしておきましょう。はい、ということで今回はここで終わりたいと思います。いや、サクサク進むね、このゲーム。チビロボ、なかなか爽快感のあるゲームじゃないでしょうか。レシッカーズくんね、いかがだったでしょうか。ここのさ、ため打ちチップ、長打ちチップ、ローライダー、アタックファイターとか、これを買わないといけないのかな、もしかしたら。まだまだなんかやることありそうですね。これチビポッパーは手に入れたけど、どうすんだっけ、 Z ボタン違う。あ、ちょっと外に出ようか。ご視聴ありがとうございました。あ、 Z ボタン違う、これじゃなくて L じゃなくて、これじゃなくて、あれ違うな、スタートか。アイテム、カエルリング使ってみようか。10個集めるとジェニーに何かが。あ、そうなんだ。ハッピーポイント、ジャンク、これ装備がこんなにあるということでしょ。ハッピーシールね、まだまだ序盤なんでしょうね。ということで、最後までご視聴ありがとうございました。で、この2つしかまだ取ってないでしょ。面白いね、このゲーム。よかったら、まだまだ続きが見たいなっていう方は、ぜひぜひコメントをお願いいたします。皆さんのご視聴回数が多ければ、続きプレイするかもしれません。それでは、プレミアライブで見てくださった皆さん、アーカイブでご覧の皆さん、ご視聴ありがとうございました。以上、チビロボでした。一家に一台どうですか？それではまた、さよなら。